俺は強くならなきゃいけねえんだ。この一撃、世の中まだまだ知らないことだらけだよ。やるな。小僧、これで勝ったと思うなよ。さあ行きなさい。奴らを懲らしめてあげるのです。はい。者の傷を癒すたまえ。かの者の傷を癒すたまえ。かの者の傷を癒すたまえ。いつまでついてくる気ですか。お前はあのバカどもと戦って私が下がるまでの時間を作りなさい。さも我が敵を撃て。
まったくだらしない部下どもですね。もう追いついてきましたか。